国はなぜ国民を税金繰り陥れ社会保険を上げて可処分所得を減らすことだけしかしないのでしょうか。政治家がその方が当選しやすいからで、政治家の歳費とかも取りやすいから。なので政治家が自分たちのポジションを維持するのであれば今のやり方が良いよねと思っていると。世界政治家給料高い国ランキングでいくとアメリカが1位で2位が日本かなんかなんですよね。っていう感じで、でもあんまり日本人の人ってそれ分かってなくて、政治家の給料高いよねっていうのはあんまりメディアでも言われないっていう。なんだっけ、文書交通費的なやつ、非課税で毎月100万まで使えるっていうのがあるんですけど、これがね、非課税毎月100万ってすごいんですよ。年収2000万超えると、基本的に所得税 50% 超えるんですよね。なので、そうすると、100万円手元に入ったとしても、実際には50万円ぐらいしか使えないんですよ。ところがこいい、非課税100万って、2000万円分年収増えたのと一緒なんですよ。税金払わなくて済むから。歳費だけで3000万円ぐらいあって、さらに毎月100万円自由に使えますっていうすごくねみたいなのがあるんだけど、でもこれね、一般の人はあんまそう分かってないんですよ。文書交通費100万円、あ、そうなんだ、そういうもんなんだ、みたいに見なすんですけど、実は非課税で、しかもね、領収書いらないっていうね、ものすごく美味しい仕組みなんで、それは政治家みんなやめたがらないよねっていうね。大体だからコスト的にはね、国会議員1人で7000万円から1億円ぐらいと言われてるんですよ。なんで金額がブレるかっていうと、赤坂に議員宿舎っていうのがあって、確か月3、4万円で 2LDK だか 3LDK だかだったかなっていう感じで、普通だったらそれ月間50万円以上かかるよねみたいなやつとかが3万だか4万とか安い値段で使えますとかだったりとか、新幹線乗り放題だったりとか、乗り放題か飛行機何回乗れるか選べるのかなっていう感じだったりとか、新幹線乗り放題とかって乗る人だったらこう毎日のように乗ったりするわけで、それがじゃあ大阪行きましたとか九州まで行きましたとかのとすげえ金額になるんだけど、でこれも見えないじゃん。赤坂の議員宿舎とかもそうなんですけど、そういう感じで見えないものっていうのも結構あって、公設秘書と言われる秘書の給料も国の税金で出してくるんですよ。公設秘書の何人かは資格を持ってる人じゃなきゃいけないんだけど、そこが資格を持ってなくてもなれる秘書も確かあって、でそこを家族にする人が結構いたりとか、公設秘書にするんだけど、公設秘書の給料からキックバックをもらう政治家っていうのもいるんだよね。公設秘書のね、給料の額っていうのは決まってるんだけど、月給60万とかっていうのが決まってるとして、俺がお前を公設秘書にするんだから、月給60万のうち10万は現生で毎月俺に渡せよみたいなことをやる政治家って結構いるんですよ。ググれば出てくると思うんですけど。っていう感じで結構ね、謎のお金の動きがあって、謎のお金が政治家に戻ったりみたいなのがあって、さらに政治家って企業からの献金がもらえるんですよね。本当はもらっちゃいけないんですよ。企業献金本当は禁止なんですよ。これ結構ね、皆さん誤解してると思うんですけど、日本って政治家個人が企業から寄付をもらってはいけない国なんですよ。そんなことないよね、もらってるよねって思うじゃないですか。もらっちゃいけないのにもらってるんです。でこれがね、24億円だかなんだかで9割が自民党の地方支部に行ってんのかな。なぜ企業が献金をしてはいけないのか。例えばじゃあ自動車を売りたいですっていうので、トヨタっていう会社が自動車というのの税金を安くして買えるようにした方がいいよね。なので献金をするので自動車に補助金をつけてください。電気自動車補助金とかっていうのをやったりして、市場で決めるものに対して補助金を出したりとか、設備自体を国が作ったりとかで、やっぱり利益誘導が起こってしまうんですよ。政治家って選挙で受かるためには数千万円かかるって言われてるんですよ。でそうするとどっかの企業からお金をもらったらそこの企業の言いなりになってしまうよねと。でそれは良くないんじゃないのっていうことで政党助成金という仕組みが始まったんですよ。企業からお金をもらわない代わりに各政党に税金からお金を突っ込みますよっていうのがあって、これが参議院とかだと6年間で2億円とかだっけ。なので年間に3、4千万とかそれぐらい税金から各政治家に行く金額があるんですけど、税金から政党助成金という形で行く金額があるので、なので企業からもらわないっていうのにしようとしたんですよ。で政党助成金を出しますよっていう法案が通って政治家に政党助成金が来るようになって、でその後に企業献金禁止っていうのがなったんですけど、ただし企業は政治家個人に寄付するのはダメなんだけど、政治家の支部に対しての寄付は OK なんですよ。じゃあ支部って何っていうと、何個作ってもいいんですよ。なので自民党の政治家は基本支部を必ず持ってます。
福島県第7支部みたいなのがあって、その第7支部に対しての寄付は企業から受けられるんだけど、実質的にそのお金は特定の政治家が使うみたいになってて、特定の政治家に寄付をすることは名義上できないけど、その特定の政治家が自由に使える支部というところに寄付をするっていう形にして、結果として自由にお金がもらえるっていう構造にしてるっていうね。いろんな見えないお金っていうのがこう動いてて、なので日本の政治家って一回やるとなかなかやめないっていうね。全国民や特定の人たちにお金を配るような政党が世論から支持を安いお金、税金、国債の使い方もまあしょうがないと思います。ただもっと一般的には直感的に分かりにくい、また国民への直接的な利益が分かりにくいところにある、本当に必要なお金が必要なところになかなか予算が回ってない気がします。この辺はもうそんなものだと諦めるしかないでしょうか。でもチーム未来とかは結構いろんな声を聞くというのを可視化するっていうのをやろうとしていて、なのでそういう形でいろんな声を可視化する作業というのは地方自治体だったりとかが僕は担うべきだと思ってるんですよね。国会議員削減に反対する人たちが意見が国会に届かなくなるのが良くないとか言うんですけど、普通に生きててさ、国会議員と直接話すなんてまずないんですよ、普通の人は。国会議員と話せるような立場にある人たちがその特権を利用してるだけで、基本的にはその国会議員が今700人いるんですけど、これが1400人になったとしてもほぼ国会議員と接点は一般人ないんですよ。区議会議員とか市議会議員とかは僕はこれは増やしてもいいと思ってるんですよ。自分の身の回りの生活というのをちゃんと理解している議員を増やしたいよねっていうのは、区議会とか市議会とか都議会とか県議会がやることなんですよ。国会議員というのは国をどうするかというのを決めるべき人たちなので、自分の選挙区の人と直接話をしているは重要ではないんですよ。その選挙区を代表するわけだから、ある程度その選挙区の構造は知ってるべきなんですけど、ただ優先すべきことは国として正しいことをどう決めるかというのを判断するべきで、うちの県民、うちの県の中のこの業者が儲かるとか、うちの県にダム持ったら儲かってるよねとか、うちの県にこういう工場持ってきたら儲かるよねとか、うちの県にカジノ持ってきたら儲かるよねとかっていうのを国会議員がやるべき仕事だとは僕は思ってないんですよ。ただそれが国会議員の仕事だと思ってる人が結構多くて、だからその国会議員削減も文句言ってる人多いと思うんですけど、なので国民の声を拾うのは基本的には僕は地方自治体であるべきだと思ってるんですよ。群馬県だったら群馬県知事が拾うべきだし、神奈川県だったら神奈川県知事だったりとか、横浜市だったら横浜市長だったりとか、横浜の緑区だったら緑区の区議会議員だったりっていう、地方自治体という直接サービスを受けるっていうのが、日本の場合1700の自治体があって、1690人だっけの自治体があって、各自治体ごとに幼稚園欲しいよねとか、こういう高校が本当あったらいいのにとか、あと給食安くしてほしいよねとかっていうのは、生活につながるものというのは各自治体がやるべきことで、その予算というのを県知事だったりとか市長だったりというのが持っていて、そこでやるべきことなんですよ。国民の声を聞くというのは、じゃあその生活実態である国民の声を聞くというのは、あくまで自治体だったら地方だったら首長がやるべきで、国会議員というのは国の運営を決めるべきなんですよ。例えばアメリカと中国どちらかを味方にしなければいけません。もうアメリカと中国めっちゃ喧嘩してます。どっちにつきますかっていうのを決めるのは国会議員なんですよ。でその時に何県の建設会社の人の話とか聞いちゃダメなんですよ。中国人のインバウンドの客が多い、観光業が多い大阪の人たちに決めさせたら中国と仲良くしようになっちゃうと思うんですよ。経済的には中国の人からもらってるお金の方が多いからね。アメリカ人が来るって来て使うお金より多分大阪は中国人の人が使うお金の方が多いと思うんですよ。これを国民の声って言って単に大阪府民、大阪市民の声を聞いて中国と仲良くしましょうってなるのが日本国として正しいんですかっていう話なんですよ。それは大阪はそうでしょうと。大阪はそうでしょうという意見を持つことは僕はいいと思うんですよ。大阪の選挙区にしてる国会議員が。ただ国会議員としてはあくまで日本全体としてどうするべきかというのを責任を持ってやるべきで、自分の選挙区の人たちが幸せになるというのを最優先にすべきではないと思ってるんですよ。という話です。はい。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。